航空自衛隊の F2 戦闘機の後継機は、国産と輸入どっちがいいんだろ？現在その議論は賛否両論分かれるところだよな。そうだね。今回、僕らの意見としては F2 戦闘機の後継機は、マルチロール機であって、国産の戦闘機にするべきだと考えたよ。その理由について解説していくね。それじゃあ行ってみよう。まずはじめに、我が国の防衛の観点から航空優勢は絶対に確保しなきゃいけないよね。航空優勢なくして国防は成り立たないし。航空優勢って何？航空優勢とは、武力攻撃が発生した場合に、味方の航空機が大規模な妨害を受けることなく諸作戦を遂行できる状態のことだね。我が国は海に囲まれているんだけど、侵略国以下敵と称します。は海を渡り国土に侵入しようと企てるかもしれないでしょ？仮に航空優勢を失えば、敵は航空機やミサイルなどを使って、航空機、地上ミサイル部隊、イージス艦、さらには港湾や飛行場を攻撃するよね。こうして敵は我が戦力の減災を図るよな。このような状態では我が艦船や航空機の運用は困難になるだろ。航空優勢があれば海上自衛隊は海上で敵の国土接近を阻止できる。敵が航空優勢を持っている状態では海上自衛隊は敵の接近を阻止できない。国土に敵が上陸した場合を想定すればわかりやすいな。我が国が航空優勢を失っていると、陸上自衛隊は敵の航空攻撃を受けながら侵略国の陸軍部隊を阻止しなければならないんだ。敵機が頭上にいると陸上部隊は、前兵部地面に穴を掘って大砲の弾が当たっても大丈夫な隔離岩に潜ったままとなる。敵機が去ると頭上には侵略国陸軍がいるようなことになり得る。つまり航空優勢を確保することは戦闘機の仕事ってわけだな。戦闘機は航空優勢を獲得するための兵器ってことなんだね。そうそう。したがって戦闘機は以下の能力が高いことが要求されるんだ。まず、戦闘能力搭載兵器の性能が良く、搭載数が大きい、瞬間撃破力、高出力レーザー、高出力マイクロ波、ライトスピードウェポン、ネットワーク戦闘能力、統合火器管制技術を持っていること。次に運動性、機動性強力なハイパワースリムエンジン、アビオニクス自動操縦装置、衛星広報システム、航空管制レーダーシステム、各種通信技術などを備え、操縦性が良いこと、そしてセンシング技術ハイパワーレーダーを備え、情報優越、知能化されていること、あとはステルス性的に見つからないとともにカウンターステルス能力もあることだね。現在および近い将来の戦闘機のステルスから必須だぜ。ステルスとは隠れるという意味だな。ステルス化のためにはレーダー連波、できれば赤外線、地球の磁力線を乱さないステルス化が必要なんだ。その対策は連波の反射方向をレーダー連波発射方向に返さない機体形状、連波吸収材のトスが、反射断面積レーダークロスセクションの小型化があるぜ。正面のみならず、側面対策の主要なものは垂直尾翼を垂直ではなく斜めにすることだね。これで敵のレーダー波は戻らず、違う方向に反射され、敵は時期を発見できないよ。操縦席の風防コックピットキャノピーにもレーダー波を反射する薄膜がコートされているんだ。材質は、乗着筋薄膜や酸化エンジウムと酸化鈴の混合物による薄膜で、風防が光って見えるのはこのためだね。戦闘機が海や雲の色に塗装されているのは光学的迷彩ってこと。話を戻すけど、他には対電子戦能力、敵の電子戦兵器に邪魔されない能力、フライバイライト機体内の信号伝達を光ファイバーケーブルで行うんだ。これにより敵の電子戦攻撃を回避できるってわけだね。を備えていること、限られた戦闘機数で質、量ともに充実した敵に対抗するためには戦闘機の高い稼働率と即応性がなければならないよ。このため運用中に発生する各種不具合等を迅速に修理整備できる基盤が不可欠となってくるね。また国内維持整備基盤の確保も重要で、高い稼働率の確保及び即応性の向上等の観点から、国内に基盤を保持しておくことが不可欠なんだ。国内に基盤がなければ、海外の輸入先に輸送しなければならないからな。また整備機材や整備用品のタイムリーな供給が受けられなくなるぜ。必要な時に整備用品がなければ戦闘機は飛べないよな。米国で修理する場合には、輸送や通関のためおよそ数ヶ月を要するし、敵は絶好のチャンスとして大規模攻撃をかけてくる可能性も否めないってわけだ。回収、能力向上性にも関わってくるよね。安全保障環境の変化に対応し、将来の脅威に対しても常に第一線級の能力を発揮するためには、適時適切な回収、能力の向上が必要であり、
このためにも国内基盤を確保する必要があるんだ。以前、F4 のキャノピー脱落が連続した際には、国内企業の技術で、独自にロック機構を改善し、不時落下の対策に成功したよ。また、国産中距離空対空ミサイル AAM4 の F2 への搭載や、その能力発揮に必要な改修を国内企業が担当したんだ。ネットワーク技術等の発展に対応し、国内におけるネットワーク機材を適時適切に改修し、さらには能力を向上させるための基盤を確保する必要があるよね。戦闘機は将来の脅威や技術の進展にも柔軟に対応できる十分な拡張性が必要ってことだな。また我が国が主体的に改修し、能力を向上させることができなければならないぜ。現在、航空自衛隊では戦闘機は F-35、F-15、F-2 の3機種が運用されているよ。F-4 ライセンスによる国内生産戦闘機の後継機として、平成30年から令和5年にかけて、F-35 の輸入後国内最終組み立てがなされているんだ。F-15 飛近代化機の後継機は F-35 の輸入機で代替される方向だね。F-15 近代化機はさらに能力向上を図ることになっているよ。このうち、F-2 の耐用命数がなくなり、退役を迎える機体が出てくる2035年頃には、F-2 戦闘機の後継機の導入を開始する必要がありますから、2020年度に後継機の開発が始まったんだ。耐用命数とは運用が可能な残り時間のことで、新品時点で設定しておいた使用限度時間が、使用を続けると少なくなっていくぜ。これはここの機材ごとの使用履歴を管理し耐用命数を算定しているみたいだな。防衛省側が目指す方向性について、戦闘機が我が国周辺空域に迅速に展開し、より遠方で、敵の航空機やミサイルによる航空攻撃に対処できる体制を整えることが、極めて重要なんだ。各種の防衛作戦にとって死活的に重要な航空優勢を確保するための兵器を完全に他国に依存することは、作戦遂行のイニシアティブの喪失につながるからね。我が国においての戦闘機製造基盤を確保しつつ、主体的に我が国の防衛を実施する能力の高い戦闘機部隊を育成し、戦闘力の高い状態のままこれを維持しなければならないぜ。F2 はマルチロール機で、マルチロール機とは様々な性能を有する戦闘機のことで、ドッグファイトも対艦攻撃も、地上攻撃もできる万能機のことだね。この F2 の後継機は当然マルチロール機でなければならないんだ。3機種の戦闘機を保有することにより、相手の戦闘機に対してより複雑な対応を強いることができ、この点からも、次期戦闘機は F-35 以外の機種とする必要があるんだ。F-20 には、第5世代戦闘機で高いステルス性などがあるけど、米国政府によって外国への輸出は禁止されているんだ。F-35 は、同じく第5世代機ですが比較的小型であり将来の拡張性には一定の限界があるんだよね。英国を中心に国際共同開発が予定されているタイフーン後継機は、現時点で開発が始まっておらず、次期戦闘機として必要な機能、性能を満たすか否か、不明となっているよ。フランス、ドイツ、スペインが国際共同開発を目指している FCAS については、現時点で研究開発の途上であり、具体的な機能、性能等も不明だな。F2 の退役時期2035年頃までに開発が完了しないようだぜ。戦闘機はその時代の最先端の技術を結集し、多くの企業が関わって開発されるから、戦闘機開発によって生み出された技術は、情報の保全を前提に、我が国の安全保障のみならず、民生技術に波及効果をもたらし、我が国の他の産業の技術力向上に寄与することになるな。2021年11月15日付財務省資料防衛によると、財務省は我が国をめぐる安全保障環境周辺における軍事活動の活発化のページで、我が国周辺には、質、量に優れた軍事力を有する国家が集中している。周辺国では軍事力のさらなる強化や軍事活動の活発化の傾向が顕著となっており、不確実性が増している状況にある。グレーゾーンの事態が長期化するとともに、明確な兆候のないまま、より重大な事態へと急速に発展するリスクを内包している。と認めておりながら、次期戦闘機の検討にあたってのページでは、近年は、航空機の機動性や費用対効果等を重視し、推力重量比や機体サイズの観点から、小型化が一般的である。また次期戦闘機開発にあたっては、F2 後継機ということを踏まえつつ、任務所要を精査し、必要なシステム構成の検討を進めることが必要ではないか、と述べているんだ。
あたかも F2 後継機に関わる支出を減らせと言わんばかりだね。小型化すれば能力は大幅に低下するし、航続距離も小さくなり給油のために期待することは敵に後ろを見せることになるんだ。また、空中給油で戦闘を続けることも必要で、この資料には空中給油機のことは記載されていないよ。財務省の考え方でこの国を守れるのか、甚だ疑問だね。何はともあれ、将来的に平和で安全な日本であってほしいものだよね。いたずらに予算面の要求すなら治安化を優先して機種選定をしてしまうと、使い物にならない戦闘機を導入することになるからな。どこかの国に国防を依存すると、その国の一存で日本のことは後回しになる可能性は否定できないもんね。完全自前は独りよがりになり、世界から取り残される悲劇が来るかもしれない。航空自衛隊の戦闘機は現在3種類で、少なくとも1種類は当然マルチロール機であって、完全に自前で整備できて、いつでも使える状態にしてあってほしいものだよ。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。